ここで2024-25シーズンの新ユニフォームデザインを発表いたします。まず森井選手が着用しているユニフォームが今シーズンのホームユニフォーム、そして須藤選手はアウェイユニフォームを着用しております。今シーズンのユニフォームのデザインコンセプトですが、ボーン×コルセアーズ、今季のチームスローガントゥーザボーンを体現すべく、クラブアイデンティティの根幹である海賊らしさを改めて追求しました。まあ、本当に今日初めて着させてもらったんですけど、まあ、見えますかね、こう先ほども言われたんですけど、ヘリンボーン柄っていうのが今までのユニフォームはなかったので、まあ、本当にかっこいいなっていう印象が、受けました。このサイドの赤いラインが入ってるんですけど、はい、すごく海賊っぽいイメージで、イメージを感じられてかっこいいなと思いました。メロみたいにかっこいいだったんですけどね。あ、なんかケンタさんあんま似合わんの。このなんかこれかっこいいですね。かっこいい、もうすごい、それおもろい、やばい。杉田さん、こいつ止めないで、こいつ止めないで、お前止めない、デメだ。ネクタイとか選んでもらったんですか。場所合わせてきたんですよ。場所ちょっとこの今もちょっと合わせてきてる、赤で合わせて、合わせてきてるね。変じゃないです、合わせたんいや、やっぱ毎年そうなんですけど、うん、今年も新シーズン入ったなっていう気持ちになります、ね。いきなり似合わない言われてました。まあ、いつも通りです。まあ、こういうチームなんで、全く威厳はないです。お二人ともですね、森井選手も須藤選手も、B コル在籍5シーズン目となりまして、ご自身の年齢的にもかなり油が乗るといったシーズンになると思いますが、それぞれどんなところに注目してほしいですか。個人的には河村選手が、来シーズンは、いないということもあるので、自分自身の、成長のためにも、チームとしても勝つためには自分自身のこう進化っていうのがすごい大事だと思っているので、得点力だったりオフェンスの部分でもっと、チームに貢献できるように頑張っていきたいなと思います。昨シーズンは皆さんの期待になかなか応えられず、ファンの方もすごく悔しい思いをしてしまったと思うんですけど、今シーズン、本当にファンの皆様が熱くなれるような試合を、多く積み重ねていけるように頑張りますので、今シーズンもよろしくお願いします。